よう、ハンジュンギ。相変わらず一人で飲むのは様になってるな。ええ、よく言われます。ですがちょうど静かすぎると思っていたところでしたね。ほう、じゃあ隣で飲んでも構わねえか。まさにそれが私の言いたかったことですよ。改めて思うが心強いよ、ハンジュンギ。おめえが来てくれたおかげで百人力だ。しかしコミジュルの情報もってのはハワイにまで行き届いてたんだな。正確に言えばハワイにいる同胞たちの協力を仰いだまでのこと。我々にはかつてカムロ町を追われた元人言派などちりぢりになった仲間が世界中に点在しています。へえ、じゃあ世界中に協力者がいるわけか。そうですね。たまたまですがここハワイにも。彼らはかなり質の高い現地情報にアクセスできます。でなければパレカナの動向について短期間で追うことはできなかったでしょう。組織の内情をペラペラ話すのはここまでにしておきましょうか。おっと、踏み込みすぎちまったか。今さらあなたに隠すことはそう多くありません。とはいえお気づきだったでしょうが、私は意識して春日さんたちと距離を取っていました。なあ、そうだったな。もちろん気づいてたよ。一応俺らが肩着として生活してるんで気遣ってくれてたんだろ。口はばったようですがお察しの通りです。我々は日陰者ですから、皆さんのご迷惑になるかと。水くせえこと言うなよ。一緒に戦った仲だ。そういうとこは相変わらずだよな。きっとそんな風に言ってくれると思ってました。しかしだからこそ甘えるわけにはいかないんですよ。私たちは住む世界が違うんですから。そいつは俺が炎上して仕事をクビになる前の話だ。今こうして肩並べてんじゃねえか。春日さんには不謹慎に聞こえるかもしれませんが、こんな事態になってまた口を聞けるようになった。それを嬉しく思っている自分がいます。最近まで偉人町は平和すぎて退屈でしたよ。そうだったのか。桐生さんが偉人町に来てからは孫妃も随分生き生きとしています。自ら最前線で動き回っていますね。あまり褒められたことではないんですが。え？彼女はコミジュルもハンピン・リューマンも束ねる立場で、軽々しく表に出るべきではないんですよ。へえ、珍しいな。おめえが孫妃をそんな風に言うなんてよ。ここは偉人町からだいぶ距離がありますからね。さすがの孫妃も我々の会話を聞くことはできません。おまけにハワイの空はあまりに広く、開放感を抱かせてきます。私の孫妃への忠誠は変わりませんが、たまには多めに見てもらいましょう。へへ、俺が孫妃にチクったらおめえどうする？ハワイに来た途端孫妃のことで愚痴ってたってよ。もちろんどうもしませんよ。何事もあなたの自由です、春日さん。ただし私も自由にさせてもらいます。あなたへの友情はどこかへ捨て去ることでしょう。そして失われた信頼は二度と元には戻りません。何があっても。
やだな、もう冗談じゃねえか、ハン・ジュンギ。そうですね、なかなか笑えましたよ。さっきはあなた方と距離を取っていたと言いましたが、陰ながらずっと見守ってはいたんです。春日さんがハローワークに勤めていたことも、元極道に仕事の口を斡旋していたことも全てね。そうだったんだな、ありがとうよ。足立さんが調査会社を立ち上げた時には何かお手伝いできるかとも思ったんです。ですがやはり我々は距離を置いた方がよかろうと孫妃と一緒に決めました。なるほど。確かにコミジュルの情報網があったら足立さんとこの会社はいろいろ助かるか。実際は我々が何もせずとも立派にやられてましたね。さすがあなた方は呆れるほどにしたたかです。思った以上にずっと俺らのことを見守ってくれてたんだな。おや、これではまるで私がストーカーじみたことをしてたようですね。偉人町のすべての情報はコミジュルの飯の種で、あなた方のこともその一環だったということです。わかったわかった、そういうことにしとくさ。でも嬉しかったからもっと飲もうぜ。いいでしょう。春日さんとは久々の乾杯になりますね。おう、じゃあ乾杯。Thank you.
では、歌わせてもらいますね。この曲を送りましょう。イエーイ !DJ 一番 Come from 日本 Next song is 好きになれる人、好きになれたならば Shall we go?記念日の腕時計は切なきめとるの。すっごい高級品です。そばに入れれば幸せだった、それだけでよかったのに。直線機回したい。愛した先に、オイエーイ、のない恋、カンボン収まる収まらないこのささくれた感情、君を抱きしめたい。好きになれる人を、好きになれたならば、愛をコントロールできたなら、どれだけ楽になれたんだ。後悔はね。黄色の雨が恋をにじませる。即戦機はずっとストップ。生まれ変われたなら今度こそ祝福の中で即戦機回した。一方的に知って、世間的に知って、ソーシャルなメディアの意義的に知って、自分なくして、君をなくして、ソーシャルなメディアのいいねが増えた。オーディエンスに感謝します。